最近よく見かけるこのアルミコンテナみたいな見た目のポータブル冷蔵庫知ってる？見た目が好きすぎる電源コードをポタ電とつなげて電源オン。美女良すぎちゃう。開け方完全にアルミコンテナ。蓋も勝手に閉まらんとバンってならんからええわ。部屋が2つあって冷凍と冷蔵が可能。ジョッキをキャンキャンに凍らせてキンキンに冷えたビールを注ぐ。発泡酒でも居酒屋並みの生ビール風のやつが設営後にいただける。この喜びプライスレス。氷ももちろんカッチコチ。 LED ライトもつくし、これほんま助かる。アプリで簡単に遠隔操作できる。キャンプに冷蔵庫を使ってみたら最高やった。災害時にも役立つし一家に一台欲しいな。アイスポータブル冷蔵庫。こうしてな。